指を加えて見るしかなかったのがサツキとメイなんで、宮崎駿が悪いってことです。はい、ドクターウルスのサブカル研究室、よろしくお願いします。お願いします。今日はですね、隣のトトロってあるじゃないですか。はい。ジブリ作品の一番頭にもうトトロの横顔が出て、はい、ジブリ作品始まりますよって、はい、スタジオジブリのその動いた顔ですよね、はい、トトロで、あのトトロ、隣のトトロが公開されて、でだもうナウシカとかラピュタも今はその金曜ロードショーとかも DVD だとかそういうのも頭にトトがつくよね、トトの後なんですけど、っていうくらいもうスタジオジブリといえばもうトトロ、はい、っていうくらい徹底されてる、あの隣のトトロ、はい、実はですね、いわゆる宮崎アニメの優しさが凝縮されたかのような位置づけで、まあ、事実そうなんですけど、はい、実は逆で、はい、一番毒がある映画でもあると。毒がある。ものすごく誤解を招く表現にはなってますけど、はいはい、ただ ね、 もうね、そうとしか思えなくなったんですよね、私ある時から、はい、で、もちろんね、ご覧になった方も多いとは思いますけど、そのサツキとメイっていう姉妹がいて、はい、で、まあ、お母さんがね、あれ舞台が昭和30年代ですから、でお母さんが結核なんですよねっていう設定なんだね。でそれで田舎に療養をすると、田舎というかその地方のそういった結核の治療法っていうのは空気のきれいなところで栄養のあるものを取ってゆっくり体を休めるっていうのが一番治りがいいっていう、そういう療法があったんで、結核にかかった人は地方のそういった療養所みたいなところに長期入院をするっていうのが、まあ、当時の定番なんです。でそれで隣のトトロのサツキとメイのお母さんは結核なので療養所に入らないといけないんで、じゃあでお見舞いにも行ける距離に引っ越しちゃいっていうのがドア玉のあのシーンなんです。引っ越しのシーンなんです、あれ。でお父さんがあれは大学の教授なのかな、それでも小説家なのかちょっとよくわからない、文筆家なんですよ、なんですよね、はい、論文書いたりする人なんですけど、お父さんが。でそのお父さんが子供の頃の憧れなんだよとかっつって、田舎のなんかもうボロ屋敷みたいなのを買い取って、そこに一家で引っ越しをすると。でお母さんは療養所にいるわけですから、っていうのが、まあ、とりあえずスタートして、でそこでサツキとメイが田舎の人たちと触れ合いつつ新しい家に住んで、でトトロを代表するその地域のなんか妖怪的なものというか、そのなんかお化けみたいなものと触れ合うっていう、そういうお話ですよね。うん。でそれで、まあ、その中でお母さんが恋しくなって家を飛び出しちゃったメイが迷子になって、それをトトロを含めた猫バスに助けてもらうみたいなのが、まあ、大雑把な物語としてあるんですけども、ただまあまあ子供たちが自然と触れ合って、トトロって森の妖精ですから、その森の妖精と触れ合って、その自然と触れ合うことでなんかこういろいろ成長していくみたいな、っていうのがこういくつかそういったテーマが並行して走って隣トトロっていう物語が、まあ、出来上がってるんですけども、じゃあそれのどこに毒があるのかっていう話になるんですけど、まあとネットとかでちょっと話題になっちゃった、実は作品中メイが実は死んでるみたいなね、話があって、スタジオジブリが公式で否定するっていう、そういう変な話もあったんですけど、それとは全然別の話なんです。これはそもそもトトロで描かれてるまあ、お父さんがいて、で物いた聞き分けのいいお父さんですよ。子供の言うことちゃんと聞いてくれるお父さんですよ。で、まあ、最終盤に出てくるお母さん、優しいお母さん。で、引っ越してきた先の隣のおばあちゃんっていうのはもう無条件でいい人なんですよね。このおばあちゃんっていうのが。で、このおばあちゃんがもう何かと世話焼いてくれるわけですよ、サツキとメイを。で、その家に住んでるカンタっていうおばあちゃんの直接の孫ですね。で、この子がまあいわゆるいたずら坊主ですよ。昔ながらの丸坊主でランニングシャツ着て、なんなら映画上多分垂れてないですけど、青パンも多分垂らしてたでしょうね。そういうカンタ君がいるわけですよ。でこのカンタ君はもう周りの目があるんで、そのサツキとメイに優しくしてあげたいんだけど、ちょっとなかなかできないみたいな内気な子なんです。今で言ったらツンデレですよ。雨降ったらね、傘をこうね、無言で渡してくれてみたいな、まあ、そういう隣の隣人がいて、でクラスメイトも仲良くてっていうような、それで溢れる緑、そしてトトロ、森の妖精トトロっていうのがあるんです。で
あそこで描かれてるものっていうのは、あの今の日本に全部ないんですよ恐ろしいでしょ。うち田舎の風景も、まあ、隣人がね必ずしも悪人とは言いませんけど、そこまで無条件に面倒見てくるおばあちゃんっていうのもまあ減りましたよ。で家族でももうあのね離婚率今ぐんぐん上がってますからっていうような、そんなような、で子供もね無条件にあの、ね、優しくしてくれる少年みたいな話もありますけど、といったそういった環境そのもので、そもそも森ももう破壊されてないわけですから、ね、トトロなんでもねいるかどうかも分かんないわけですよ、言ってしまえば。だからあそこの映画で描かれて昭和30年代ってもう過ぎ去りし時代の話なわけですよ。あ、つまり全部あのあトトロ見てあいいなって思ってももうないんですよ。あれないものに憧れさせるっていうのはひどい映画なんですよ、あれね。あれね、もう宮崎監督がそう悪意を持ってやったとは言いませんけど、あれね、あの映画を見れば見るほどあの映画がいいな好きだなって思えば思うほど残酷な現実を突きつけられるっていう恐ろしいオチには待ってるんですよね。っていうところでいくと、あの花からファンタジーって分かってるナウシカだ、ラピュタだ、千と千尋だとかね、あのそういったもう花からファンタジーだって分かってるようなものに比べると、あのトトロっていうのは日常生活の中に森の妖精トトロが絡むっていう、あのギリギリにあの日常の方が強いわけですよ、あれ映画のテーマでっていうほど残酷じゃないかなっていう気はするんですよね。ということで、あの隣のトトロっていうのは意外にも宮崎アニメの中で一番毒がある、ないものを提示して憧れさせるという悪意に満ちた映画であるという結論に、まあ、至ってしまうわけです。なるほど、トトロが毒があるんじゃなくて、いやそれを作った人たちが毒があると、宮崎駿が悪いと思います宮崎駿監督に悪意があるトトロそのものは当に買いないですよまあ、どうでもいい裏設定でいくと、もののけ姫にこだまっているじゃないですか、はい、森の妖精、カラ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 って、はい、あれが将来的にトトロになるみたいな設定を作ってる最中に宮崎監督が思いついちゃったみたいな、物語の中に一切書かれませんし、設定資料集とかもないんですけど、はい、雑談の中でそういった話がポロッと出てきたりとかして、あの小玉は実はトトロだみたいな、でそんなトトロ もう今やいないというふうになっちゃったんですよね。しかも怖いのが、サツキとメイが昭和30年代に10歳前後なわけですよ。ってことは高度経済成長期ってまあその真っ只中で、で40年から50年ちょい手前まであるわけじゃないですか。だからその高度経済成長期で失われていく森をこう、いざもう指をくわえて見るしかなかったのがサツキとメイなんです、ね、時代的なところでいくと、そういうのもね狙ってんのか、たまたまそうなっちゃったのか、私のようなひねくれ者にいじられるために作ったのかよくわかりませんけど、まあ、いずれにしても隣のトトロは実は一番毒があるので、こう本当に深く考えずに見るというのが、本当子供向けというか、そういった童心が見るものですね、子供の心で見るものっていうふうにやっぱ思いますね。大人の視点で見たら恐ろしい事に気がついちゃいましたんであくまでも隣のトトロは子供が見るものということに、ということで隣のトトロについての一考察ということでお送りいたしました。ありがとうございました。